ここって田んぼやったん？あ、うん、田んぼ。神社。え？何これ？あ、これそこにあったやつ。多分見ても変わらない。倒れとるやんこれ。これ大丈夫や。公園やったん？まっすぐ行く？いけるん？いけるよ。うわ、これなんて聞こえる。戻る？うん。車出る車。これ行けるん？